こんにちは、石本美月です。4月30日、自分の家でもやしの寝取りのお手伝いをします。袋から出した状態です。寝取りのポイントは？寝取りのポイントはこの根のところの太いところまで切るところです。慣れた手つきですね。はい。このお手伝いよくするんですか？はい。どんな料理にしたいですか？もやしを使った炒め物です。ありがとうございました。